始まりましたか？見えてるかな？お、こんにちは。こんにちは。ありがとうございます。ありがとう。じゃあ、はい。蓮の空女学院スクールアイドルクラブ2年の大沢瑠璃乃だよ。みんな今日もやだやだ。よろしくお願いします。続いて。はい。皆さん、こんにちは。蓮の空女学院スクールアイドルクラブ1年、104期生の百瀬吟子です。本日もよろしくお願いします。おー、吟子ちゃん。ということで、瑠璃乃部屋からお送りしております。しております。お、お願いします。やろやろ、こんにちは。よかった。お、よろしく。あ、そう、吟子ちゃんと瑠璃って配信では珍しい組み合わせなんだよね。そうですね。普段はお話しすることがあっても、配信ではユニットごとや学年ごとが多くなりますから。そうだね。ちゃんと仲良しなんだよね。はい。よくしていただいています。あ、そういえばさ、この前、練習前のストレッチでペアになったんだよね。背中合わせで腕組んで背中を反らすやつとか、あと、前屈のストレッチで背中を押したりとかしたね。はい。ユニットごとに練習するときでも、それぞれ3人なので、ペアで柔軟するときは、別のユニットの方とすることも多いですよね。そうなんだよね。瑠璃乃先輩、前屈をするとき、毎回小さく、ぐぬぬ、ぐぎぎと声を上げてますよね。あれはね、はい、自分への挑戦なんだよ。毎回ギリギリに挑戦して、体を柔らかくしないとね。そうなんです、ね。瑠璃乃先輩、声が可愛いので、毎回、ぐぬぬぬと言っていると、失礼ながら、可愛らしいなと思いました。瑠璃、お姉ちゃんなんだぞ。そうですよね、姉ちゃんですもんね。そうだよ。はい。まあ、ということでね、配信では珍しい組み合わせだから、こんな感じで普段どんなことしているかとか、お互いのことをどう思ってるとか、いろいろお話してみようと思います。よろしくお願いします。ではでは、最初の話題は、そうだな、お互いの第一印象とか、どう？ファーストインプレッションってやつだね。第一印象ですか。最初、瑠璃のこと見ていいと思った？そうですね。あ、いいよ。正直に言っていいんだよ。わかりました。正直に言うと、小動物みたいだなと。嫌でしたか？動物による。どの小動物みたい？チワワみたいだなって思いました。チワワか、はい、そうかそうか。あ、でも確かに緑、髪の毛がモフモフしてるって言われがちだから、そう見えたのかな。はい、髪型ももちろんですし、あとはいつも元気いっぱいなところもチワワみたいで可愛いなって思ってました。銀子ちゃんもモフっていいんだぞ。いいんですか？失礼します。モフモフ、ふわふわですね。でしょ。ありがとうございます。嬉しいな。そうだ、私はどうだったでしょうか？第一印象はどんな感じでしたか？あれ、ちゃんとした人だって思った。どうして？それは変な人に違いないと思っていたということですよね。その、カホちゃんからさ、部室の床に新入部員が倒れてたんだよって聞いてたからさ。あ、瑠璃は見てないんだけどね、カホちゃんが初めて吟子ちゃんと遭遇した時、部室の床に倒れてたんだって。あれは、憧れの部室に少し気持ちが少し高ぶってしまって、普段はあんなことしませんから。そうだよね。そうそう、その後は実際に話してみたら、普通にしっかりしてて、それにスクールアイドルに対するすっごい熱い気持ちが伝わってさ、吟子ちゃんのことすぐ好きになったよ。ありがとうございます。そう言っていただけると嬉しいですし、安心しました。よかった。ファーストインプレッションは、そんな感じかな。ちなみに、瑠璃は今の印象はね、はい、でも、
もちろんちゃんとしっかりもしてるんだけど、ちょっとゆるゆるなとこもあるなってルリは見てて思うかな。ゆるゆる、うんうん。あとは、はい、好きなことを語るときは姫っちとは違ったまた熱さがあるっていうか、熱いよね。うんうん、確かに、うんうん、伝統のこととか、うんうん、金沢のこととか、うんうん、好きなことを話するときは少し熱が入るような気がします。そうだよね、それを感じるかな。あとは、はい、銀子ちゃんの部屋の小物とかいろいろ可愛いなってルリ見てたよ。 ありがとうございます、うんうん、実家にあったお気に入りを揃えたので。そうなんだ、見ていただけて嬉しいです。いや、金子ちゃんのお部屋でも配信したいな。ぜひお願いします。うん、しようね。はい。あとはカゴちゃんに対して最初はツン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 デレだったのが、ツンツンツンデレくらいになったかな。ツンデレって、うん、姫もよく言ってますけど、うんうん、私はそんなつもりはなくて、そうかな、なんというか、カホ先輩がだらしないことをしてる時には、うん、私がしっかりしなきゃって思うっていうか、うん、そうかそうか、それだけです。金子ちゃん、一生みんなどう？いかがですか？デレが増えたよね。だよね、ツンデレです。わかるよわかるよ、テレテレだよ。自分ではそうは思っていないんですか？そうかそうか。あ、ちなみに、はい、今のルリの印象はどう？そうですね、あ、ルリの先輩はよく、めぐちゃんはすごいとめぐみ先輩を褒めていらっしゃることが多いかと思うんですけど、ルリの先輩も十分にすごいと言いますか？本当？はい、歌もダンスももちろんですし、ライブ中の MC もすごく温かい言葉を使われていて、人を引きつける力があると言いますか、後輩の私が言うのもなんなんですけど。いやいや、めっちゃ嬉しいわ。よかったです。ありがとう。あとは、そうか、あ、そうだ、一緒にいるととっても落ち着くなと思っています。本当？はい、よかった。いい意味で可愛らしいだけでなくて、なぜか話していると自然と落ち着ける空気があると言いますか、地元のバーバたちと話してるみたいな気分になるんです。コズコズパイセンにもおばあちゃんって言ってたよね。あ、そのバーバとは別のバーバなんです。小杖先輩で思い出すバーバとルリの先輩で思い出すバーバはとても仲良しでして、二人がお話しされている時もそのバーバたちと雰囲気が似ている気がして、ふと思い出す時があるんです。なるほどね、そっか、いろんなバーバがいるんだね。そうなんです、仲良しでいいね。ありがとうございます。あと、スクールアイドルとしてとっても真面目でいらっしゃるところも素敵だなって思ってて、嬉しい。曲作りとか、あとは曲の解釈についてすごく真面目に分かりやすく解説してくださったりとか、とても助かっています。いや、銀子ちゃんがすごい熱い眼差しでいろいろ聞いてくれるから、ルリもいっぱい話しちゃうんだよね。嬉しいです。ありがとね。こちらこそです。これからもぜひよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。します。皆さんはルリの先輩の印象はどうでしょうか？お、先輩してるね、でしょ。銀子ちゃんも真面目だからこそなんだね。そうなんだよ、結構語っちゃうんだよね、銀子ちゃんとは。はい、ね、すごくお話しさせていただく機会が多いので、なんかいつの間にか時間が経っちゃってたりするよね。はい、お、一緒にいたら絶対楽しい、おっしゃる通りでして、し本当にあっという間に時間が経っちゃうんです。よかったよ。そうだ、姫とよく話してる時に、うん、いつもめぐみ先輩とルリの先輩の話になるので。あ、そっか。はい、ルリの先輩の最新ニュースとか最近発見した可愛いところを教えてくれるんです。そうなの？はい、ストレッチの時のルリの先輩の声が可愛いというのも、実は姫からストレッチでペアになったら注目してみてって事前に教えてもらっていたんですよ。いや、姫っち恥ずかしいって、もう姫っち。
こちゃんの情報をいつも大量に仕入れてるんだよな。私の、かほちゃんずっとコズコズパイセンと銀子ちゃんの話ばっかりだからさ、自然と情報通になっちゃうんだよね。大丈夫ですか？変なこと言ってないですよね。さてどうかな。もしかしたら恥ずかしいこと教えてもらってるかもな。かほ先輩は何を。これは思わぬタレコミ情報バトル勃発だね。姫っち情報とかほちゃん情報、お互いどんな情報を持ってるか言い合いっこするぞ。そんな大げさな話はないと思うんですが。よし、じゃあルリから行くよ。はい。銀子ちゃん情報その1。蓮の空に住み着いているカワウソとこっそり仲良くなろうとしているらしくって、警戒させないようにカワウソと目を合わせずにゆっくりゆっくり接近してるのを見たんだって。カワちゃんって意外といろいろ見てるんだよね。あとあと、はい、カワウソの鳴き声の練習してたんだって。そんなところまで。見かけた時に声をかけてくれればいいのに。カワウソの鳴き声って、はい、キューキューキューってやつ。そうです。うわー、やってよ銀子ちゃん。今ですか？聞きたいな。わかりました。やってやってだってみんなも。まだ練習中なのでそんなに上手ではないんですが。いきます。キューキュー、以上です。かわいい。あまり上手じゃないんですけど。グッジョブ銀子は。かわいいね銀子ちゃん。ありがとうございます。上手だよ。です。コメントもたくさんありがとうございます。仲良くなれそうだって。なれるよ絶対。はい、練習頑張りたいと思います。そうだね、はい、あとあと、はい、銀子ちゃんのモノマネをね、かほちゃんに教えてもらったんだ。それやるかな。今はいいと思います。私のモノマネかほ先輩が言ったんだから、どうせ恥ずかしいことだと思うので。そうかな、はい、じゃあ今は一旦やめとこうかな。そうしましょう。次は私が姫から来た鳥の先輩情報をお伝えしたいと思います。ではその1、二人でよくゲームをするということで。そうだね、はい、ゲームの時にルリの先輩に声をかけてもとても集中していらっしゃるみたいで、姫がこの後何か食べに行きませんかって聞いたら、近接武器がいいかなとルリの先輩がおっしゃったとか。そうだったっけ。そっかそっか、なんか恥ずかしいな。でも姫っちやっぱ上手だからさ、ルリも頑張らなきゃって思ってうおーってなってるんだろうな。なるほど、ゲームにとても集中していらっしゃったんですね。そうなんだよね。あ、銀子ちゃんってゲームするんだっけ。はい、私は以前姫に初心者向けのゲームを貸してもらったんですけど。あ、そっかそっか、あまりこう慣れていないもので操作がおぼつかなくて練習中です。そっかそっか、いつか一緒にできたらいいね。あ、やりたいです。ルリの先輩たちがやっているような、なんでしょう、こうババババババッと、あーバングバングかな、欲しいようなゲームまだできないので。そっかそっか、練習しておきたいと思います。いつかバトルしようね。お願いします。あ、まだあるんだよルリ。銀子ちゃん情報その2。その2、学食でメニューにない変わったもの食べてるなーって思ったら、自作のいなり寿司を食べてたらしいです。あの時ですね。あ、覚えてる？はい、おばあちゃんにいなり寿司のレシピを教えてもらって、週間くらい同じものを食べていました。そうだったんだ。はい、なんかさ、はい、いなり寿司っていろいろ種類あると思うんだけど、はい、結構スタンダードないなり寿司を作って食べるの？そうですね、白米で作るのも好きなんですけど、中に小豆を入れてみたりだとか。美味しそう。赤飯で作るのも味がこう変わって好きですね。いいね、そうなんだ。はい、いいな、ルリも食べたいな。もしよかったら、こう
まだ練習中なんですけど、今度作ってみてもいいです。いいの？はい。やった、食べたい。その時までに練習しておきます。ありがとう。はい。それでは、続きまして、ルリの先輩情報その2を、ね、はい。姫とルリの先輩の2人で釣りに行ったという話で、行ったね。その時に、ルリの先輩が姫に、坊主もまた楽しいんだよと、釣りの成果があまり出なかった時でも楽しいんだよと何度も言ってくれたそうで、釣れなくて姫ががっかりしないように気にしてくれているのが伝わって可愛かったと言っていました。そうかそうか、はい、伝わってたのか。いやでも姫っちも最初はもももって感じだったんだけど、でも最後には楽しかったですって言ってくれて、ルリも嬉しかったかな。あのルリの先輩、もしよかったらなんですけど、今度私も釣りに連れて行っていただけませんか？キンコちゃん興味あるの？はい、姫がすごく楽しかったと言っていたので私も行ってみたいなと思って、坊主でも楽しめると思いますので、もしよかったら。そりゃもう大歓迎だよ。任せといて、釣り竿とか全部用意しとくからね。ありがとうございます。じゃあ私その時にお稲荷さん作って持っていきますね。本当に？はい。やった、楽しみだな。お願いします。いっぱい食べよう。お、最高だ。釣り仲間ができたね。いや本当、いや1年生たちを連れて行きたいんだよな。ルリ、小鈴ちゃんとかは結構慣れてると思うんだよね。確かに実家が漁をされてますもん。そうだよね。いや増やそう増やそう、していきましょう。いやいろいろ出たね。カホ先輩、私のことをこんなにいろいろ話していたなんて。銀子ちゃん愛されてるね。ルリの先輩こそですよ。本当？あ、でも話してて思ったんだけどさ、ルリと銀子ちゃんって意外と共通点あるよね。そうですね。一人が嫌じゃないというか、ずっとワイワイしているとちょっと疲れてしまうところというか。お互い無理はしないようにしようね。はい。こんな感じでそろそろ今日の配信はおしまいかな。そうですね。今日はどうだったかな、みんないかがでしたか？お、早いよ。あっという間でしたね。楽しかった。よかったですね。お、考えが似ている二人。そうなんだよ。あ、そうそうそう、ポチの前に一つお知らせがあってね。そうなんです、ね、来週の木曜日11月28日の配信でみんなでビッグボイス選手権を開催することになりました。この企画はみんなが言いたいこと言えないことを代わりに大声で叫ぶっていう企画なんだ。だからみんなの普段は言えないけど言いたいこととか大声で思いっきり叫びたいことを大募集しちゃいます。ご応募の宛先はスココネポストのつづり先輩宛にお願いしやす。お願いします。つづり先輩とルリの先輩、はい、カホ先輩と小鈴の4人で配信するんですよね。そうなのそうなの、みんなの言いたいことをルリたちが代わりに全力で叫ぶからね。ご応募お待ちしております。やだやだだよ。お願いします。お、楽しそうと。あ、よかった。お願いします。いい企画。おー、でしょでしょ、楽しみですね。おー、それではそろそろ配信終了なのですが、この後はウィズミーツアフターもありますので、よかったら引き続きお付き合いください。お願いします。お願いします。じゃあルリ一旦ポチするね。お願いします。よいしょっと。よいしょ。